我々が現在使っている紙、その歴史は深く、最古のものは中国甘粛省の方馬炭から出土した方馬炭紙だと言われています。その年代は紀元前179年頃から紀元前142年頃と見られており、そこには前漢時代の地図が描かれているんだとか。歴史の舞台に紙が登場するのはそこからさらに200年以上後のこと。当時を記した五漢書の中に105年、宦官の斎林が樹皮や麻のボロを用いて紙を作り、時の皇帝に献上したという記述があるそうです。挨拶が遅れました。当チャンネルサッカーユニフォーム図鑑管理人のアマゾンでございます。さて、ここまで紙の話をしてきましたが、今回紹介するのは異名にその紙の名を冠するレジェンド選手、紙の男マティアス・シンデラー。オーストリア最高の選手と呼ばれながらも、戦争へと突き進む世界情勢のうねりに飲まれ消えていった悲劇の天才、その人生の物語に迫っていきましょう。1903年2月10日、オーストリア・ハンガリー帝国の町コズラウにて、シンデラーは鍛冶屋の父ヤンと母マリーの間に生まれました。1905年、一家はウィーンの労働者階級の地区、ファボリテンのアパートに引っ越すことに。そこでシンデラーはその地区の子供たちと共に、布の端切れで作られたボールを追いかけるようになります。これがシンデラーとサッカーとの出会いでした。貧しいながらも家族仲良く暮らしていたシンデラー。しかしそんな彼らを悲劇が襲います。1917年第一次世界大戦のイゾンツォの戦闘にて父ヤンが戦死、シンデラーは家族の家計を助けるため14歳で機械工の見習いを開始することに。しかしこの時もサッカークラブのユースチームに入ろうとするなど、サッカーへの思いは捨てていませんでした。翌1918年、そんな彼の思いが報われることに。シンデラーのプレーを見たカール・ウェイマンという人物がその才能に惚れ込み、オーストリアのクラブヘルタ・ウィーンのユースチームに入団できることになったのです。最初は機械工の見習いと両立しながらでしたが、結局機械工になることはなく、シンデラーはサッカー選手への道を歩むことになるのでした。ヘルタ・ウィーンでシンデラーはその圧倒的なテクニックに磨きをかけ、18歳になるとトップチームへデビューします。さらにはリーグ戦初ゴールも記録するなど活躍、翌年にはレギュラーの座を確かなものにしていました。順風満帆に見えた選手生活、しかしそんなシンデラーにまたもや試練が訪れます。1923年、彼はスイミングプールにて転落事故に遭い、半月板を損傷、選手生命の危機に瀕します。その治療を担当したのは当時名医として知られたハンス・スピッツィ。一時は現役復帰は絶望的とまで見られていましたが、手術は見事成功し、シンデラーは再びフィールドに立つことができるようになりました。その後もシンデラーはプレーするときは右膝にサポーターを巻くようになります。彼が有名になるにつれ、右膝のサポーターは彼のシンボルの一つとなっていきました。また事故以来、シンデラーはこれまで以上に相手との接触プレーを避けるようになります。もともと身長179センチ、体重63キロという細身の体型のシンデラーは、体のぶつかり合いではどうしても不利。さらに膝の怪我が再発すれば、今度こそキャリアの終わりを迎えることになるかもしれません。シンデラーは持ち味である相手の間をスルスルとまるで髪のようにすり抜けていくプレーをさらに強化していきます。その優雅なプレーに魅せられた観客たちは、彼を神の男と呼ぶようになるのでした。シンデラーが幼かった頃、彼の過ごしたウィーンはオーストリア・ハンガリー帝国の首都の一つでした。この帝国は名前に含まれているオーストリア・ハンガリーのみならず、現在のチェコ、スロバキア、旧ユーゴスラビア諸国の一部も領土に含まれていた巨大な国だったのです。さて、そんな大帝国で幼き日を過ごし、成長していったシンデラー。この後、彼はいかにしてオーストリア史上最高の選手へとなっていったのでしょうか。1924年、所属しているヘルタ・ウィーンが財政危機に陥ります。さらにチームの順位も10位と下部へ降格が決定。積み重なった借金を少しでも返すため、チームはシンデラーを含む選手たちを売却することを決定しました。
シンデラーはチームを去った後もウィーンに残り、アマチュアチームであるウィーン AS へと移籍することを決意します。最初は適応に苦しむものの、その卓越したテクニックで観客たちを魅了し、すぐにチームの人気選手の一人となりました。当時チームには他にも人気選手が数多く在籍。圧倒的な攻撃力を武器に得点を量産していたグスタフ・ビーザー、ビクトル・ヒアレンダー、そしてシンデラーに最も影響を与えたと言われるハンガリー人兄弟、イェネー・コンラッド、カール・マーン・コンラッドなどが活躍していました。しかしシンデラーたちの活躍も虚しく、チームの成績は伸び悩んでいました。1927年、シンデラーはクラブ最高の18得点を挙げる獅子奮迅の活躍を見せます。しかしウィーン AS の順位は7位と振るいません。1927年、30年にはカップ戦のタイトルを獲得するものの、リーグ戦のタイトルは程遠い状態。しかしシンデラーの活躍はオーストリアの人々を魅了し、彼は早くも1926年、オーストリア代表としてチェコスロバキア戦にてデビューを果たします。この試合でいきなりゴールを決めると、続くスイス戦、スウェーデン戦でも得点を奪います。この大活躍でオーストリアのみならず、ヨーロッパの多くの人々をも魅了したシンデラーには数多くの移籍オファーが舞い込みました。そのうちの一つ、イングランドのアーセナルはシンデラーに対して4万ポンドの移籍金を用意したんだとか。さて、オーストリア代表チームでシンデラーは一人の男と出会います。彼の名はフリードリヒ・グシュバイドル。シンデラーより2つ年上のフォワードで、後にシンデラーと抜群のコンビネーションを見せることになる選手です。献身的なプレーが持ち味でありながら、長身を生かして得点も取れる万能型の選手でした。そんなグシュバイドルをはじめとする面々とともに、1926年から28年までの間、シンデラーはオーストリア代表として14試合に出場。クラブと代表チームでの活躍でヨーロッパ中にその名が知れ渡りつつあったシンデラー。しかし物事はそう順調には進みませんでした。1929年南ドイツ選抜との試合にて0対5の大敗。この試合が原因で監督のフーゴ・マイスルと関係が悪化していきます。マイスルは雪に覆われたグラウンド上でシンデラーの持ち味のトリッキーなプレーが多くのボールロストを招いたとして、グシュバイドルと共に責任を取らせ代表チームから追放してしまいます。マイスルはこの頃、試合を行うごとにメンバーを入れ替え、オーストリア代表を最強チームにするべく試行錯誤していました。もしかしたらこれまでチームの中心で活躍していたシンデラーやグシュバイドルを追放して新たな選手を試そうとしていたのかもしれません。しかしマイスルの苦労も虚しく、結果は思うようにはついていきません。耐えかねたファンやジャーナリスト、記者たちによるシンデラー待望論は日に日に勢いを増していきます。そんなある日、マイスルはカフェにてスポーツ記者たちと激しく口論を繰り広げていました。監督である自身の主張に負けじと反論する記者たち、そんなやり取りをしばらく繰り返していましたが、最後にはマイスルもいい加減うんざりしたのか、ついに記者たちの前に屈しました。そして次戦に向けた選手のラインナップを書いたメモ帳を焼け気味に記者たちに向かって投げつけます。そこには2年余り前にチームから追放し、二度と再びこの二人を起用することはないとまで語っていたグシュバイドル、そしてシンデラーの名前がありました。記念すべきシンデラー代表復帰戦の相手は強敵スコットランド。当時それまでは一度もヨーロッパ大陸で負けたことがなかったほどのチームです。3年前の1928年にはこれまで世界最強と言われていたイングランドを、相手ホームであるウェンブリースタジアムで5対1で粉砕し、ウェンブリーウィザードとまで呼ばれていました。当時のオーストリアにはスコットランド代表のファンも数多く存在し、スコットランドと戦うことは名誉あることであるとまで言われていました。イングランド戦のメンバーはいないものの、スコットランドの強さに疑う余地はありません。対するオーストリア代表側にはこれまでの騒動の件もあり、不安感が漂っていました。しかしこの試合は思いもよらない展開を見せます。シンデラー、グシュバイドルの盟友コンビにズタズタに切り裂かれる最強スコットランドの守備陣。オーストリア守備陣の選手たちもその役目を確実にこなし、試合が終わってみるとその結果は5対0。
オーストリアの圧勝で幕を閉じました。続くドイツとの連戦でも6対0、5対0と圧巻。さらにフランス戦で4対0、スイス戦は8対1、ベルギー戦を6対1と多くの試合で得点を量産して勝利を挙げていきます。そしてライバルであるハンガリーには8対2とさらに大勝。シンデラーも3得点5アシストと全得点に絡む活躍をしてチームの中心選手となっていきます。圧倒的な強さを見せつけるオーストリア代表。試合を取材した記者たちは自らの記事にて彼らを驚愕、脅威を意味するウンダーチームと紹介。この呼称はヨーロッパ中に知れ渡り、100年近く経った今この瞬間まで伝わっています。さて、ではここでこのブンダーチームの主な選手たちを何人か簡単に紹介していきましょう。まずはこの脅威のチームのゴールを固く守る天才ゴールキーパールドルフ・ヒデン。強靭な体と豊富なスタミナを誇り、ウイングやディフェンスなど幅広いポジションをこなした頼れるキャプテン、ヨーゼフ・スミスティック。冷静沈着に相手の攻撃を防ぎつつフリーキックや PK もこなす名手ヨーゼフ・ブルーム。後に監督としてオーストリア代表を率いた卓越した戦術眼の持ち主ヴァルター・ナウシュ。右ウィングにて相手守備陣をかき乱し確実にゴールを奪い取るハンターカール・シシェク。その俊足を生かしてリーグ得点王に幾度も輝いたオーストリアで最も爆発的と言われた男アントン・シャル。代表チームそして所属クラブにてアントン・シャルと共に左ウィングで暴れ回ったアドルフ・フォーゲル。その長身を生かして献身的にシンデラーをサポートした彼の盟友フリードリヒ・グシュバイドル。様々な国を渡り歩き戦術・育成面で各地に結果を残してきた名トレーナー、イングランド出身ジミー・ホーガン。8カ国語を自在に操り審判をもこなしたオーストリアサッカーの父フード・マイスル。そしてそんなブンダーチームの中心として活躍した今回の主人公マティアス・シンデラー。彼らをはじめとした偉大な選手スタッフたちが躍動し、オーストリア代表は世界最強への道を突き進んでいきます。1931から32年、現在の UEFA 欧州選手権の前身とも言われるセントラル・ヨーロピアン・インターナショナルカップにてイタリア、ハンガリー、チェコスロバキアなど並み居る強豪を抑えて見事優勝。そして1932年の末には当時ホームにて無敗を誇っていたサッカーの母国イングランドの地に列車で乗り込みます。しかしグシュバイドルのコンディション不良、さらにフォーゲルの膝の負傷もあり、ブンダーチームは前半イングランドのカウンターサッカーに苦しめられ2点を先取されてしまいます。しかし後半になるとシンデラーを中心に猛攻を開始、シンデラー自身も得点を奪う活躍を見せ、試合が終わってみると結果は3対4の僅差。当時最強と言われていたイングランドをここまで苦しめたチームは他になく、ブンダーチームの衝撃はサッカーの母国をも震撼させたのでした。シンデラーたちブンダーチームが戦ったイングランドは、先ほども述べた通り当時サッカーの母国として世界最強のナショナルチームであると目されていました。自身たちもその強さを信じて疑わず、1930年から始まったワールドカップにも参加せず、同じイギリスの国スコットランド、ウェールズ、アイルランドなどの国と試合に長らく明け暮れていた時代もあるそうです。そんなイングランドを苦しめたブンダーチーム、彼らが初めて挑んだワールドカップは思いもよらないものでした。ブンダーチームでの活躍にてスター選手となったシンデラー。しかしクラブチームでは苦戦が続いていました。ウィーン AS はプロ化するにあたってアウストリア・ウィーンと改名していましたが、リーグ戦の成績はこれまで同様6位から4位の間をさまよい、今一つ優勝に手が届かない状況。そんな中1933年、アウストリア・ウィーンはカップ戦にて見事優勝を成し遂げます。そして同年開催のミトローパカップへの出場権を獲得しました。ミトローパカップは中央ヨーロッパ諸国の強豪クラブが集い、トーナメント形式で争う大会であり、後のチャンピオンズリーグの元となったとも言われています。アウストリア・ウィーンはスラビア・プラハ、
ユベントスといった強豪クラブを次々と撃破し、見事決勝へ進出します。決勝の相手はイタリアの U、AS、アンブロシアナ・インテル、現在のインテル・ミラノです。当時のインテルには、後にイタリア史上最高のストライカーとまで呼ばれるようになる選手であり、今なおインテル、そして AC ミランのホームスタジアムとしてその名を残しているレジェンド、ジュゼッペ・メアッツァが所属していました。アウェーでのファーストレグを1対2で落としていたアウストリア・ウィーンは、シンデラーを中心に果敢に攻めかかります。試合はシンデラーの2ゴールでアウストリア・ウィーンがリード。2試合合計でも3対2と上回り、優勝を確実に手繰り寄せます。しかし、これで終わらないのがサッカー。インテルも反撃を繰り返し、ジュゼッペ・メアッツァの得点にて2試合合計3対3と追いついてきます。このまま試合が終わるかと思われましたが、試合終了まで残り1分。ここでシンデラーがボールを奪取すると、三度ゴールを奪います。このハットトリックにてアウストリア・ウィーンは勝利。ミトローパカップにて見事優勝を成し遂げました。そして1934年、待ちに待ったワールドカップイヤー。これまでの輝かしい戦績を見てきたオーストリア国民は当然、オーストリアのワールドカップ優勝を期待していました。しかし、かつてのブンダーチームのメンバーたちは海外、特にフランスのチームに移籍していたため、移動距離の長さなどから代表チームに参加することができない状態になってしまっていました。さらに、予選大会で長年ブンダーチームの頭脳として活躍してきた名手、ヴァルター・ナウシュが負傷、ワールドカップ出場が不可能になってしまいます。ナウシュの他にも同様の理由から6人が大会不参加となり、さらに名将フーゴ・マイスルの片腕としてブンダーチームを支えてきた参謀ジミー・ホーガンが経済的な理由からチームへの帯同を諦めるしかなくなってしまいました。しかし、捨てる神あれば拾う神あり、次世代のブンダーチームを背負って立つであろう若き天才がこの頃代表に加わっていました。ヨーゼフ・ビカン、後に800以上の得点を記録し、サッカー史上最多ゴールをマークすることになる、当時若干20歳の点取り屋です。シンデラーたちベテランと、ビカンたち新星が融合したブンダーチームは大会の地、イタリアへと乗り込んでいきました。当時のワールドカップは初戦からトーナメント形式。1回戦の相手フランスを延長戦にて下したオーストリアは、準々決勝にてライバルハンガリーを激闘の末2対1で退け、準決勝開催国イタリア戦へと臨みました。しかし、この大会の裏では黒い陰謀が渦巻いていました。開催国イタリアは当時独裁者ムッソリーニの時代、イタリアの権威を全世界に示すべくムッソリーニは数々の手を打っていました。まず、イタリア代表強化のため、前回準優勝のアルゼンチンなどから数多くの名選手たちを帰化させ、代表に参加させます。さらには、イタリアとの試合では相手チーム、そして審判団に強い圧力を加え、イタリア有利に試合が運ぶように脅迫していました。当然、次のオーストリア戦も例外ではなく、この試合で笛を吹いたスウェーデン人審判は対戦前に、ムッソリーニ本人に直接会ったという話もあるんだとか。そんな状況下で行われたオーストリア対イタリアの一戦、試合は異様な展開を見せていきます。前半18分、アルゼンチンから帰化した名選手ライムンド・オルシが左ウィングから突破して中央にクロスを送ります。反応したのは天才キーパールドルフ・ヒデンの後を継ぎ、オーストリアゴールを固く守っていたピーター・プラッツァー。高く飛び上がり、危なげなくボールをキャッチしたはずでした。そこにイタリア代表選手たちがまるでラグビーのようなタックルを仕掛け、プラッツァーは押し込まれるような形でゴール内に倒れ込んでしまいました。本来ならば当然ファール。それどころかイタリア選手たちにレッドカードが出かねない危険なプレーです。しかし、下された判定はなんとゴール。タックルした選手たちにはカードどころかファールの判定すらありませんでした。さらに試合終了直前には、ブンダーチームの誇るゴールハンター、カール・チシェクに送られたクロスボールを審判自らヘディングで弾き返す始末。試合は0対1とオーストリアにとっては不本意な形で終わってしまいました。シンデラーも異様な状況を打開しようと奮戦していましたが、そんな彼の前に立ち塞がったのがアルゼンチンからの帰化選手。ルイス・モンティ。
モンティは豊富なスタミナと頑強な肉体を誇り、時には危険なタックルをも冷酷にこなす選手。細身の体と右膝に負傷歴を抱えるシンデラーにとっては相性最悪の相手でした。審判が買収されているせいか、モンティはシンデラーに危険なタックルを執拗に繰り返します。サシモのシンデラーもついには負傷してしまい、この試合ではチームを救うことは叶いませんでした。続く3位決定戦はドイツとの対戦でしたが、シンデラー、そして同じく怪我をしてしまったアントン・シャルなどのいないオーストリアは精彩を欠き、この試合も2対3で落としてしまいます。大会前には優勝候補筆頭とされながら、結果は4位。試合で起きた惨状を知らないオーストリア国民たちはひどく落胆しました。その中には代表チームをかつての呼び名ブンダーチームとかけプルンダーチームと揶揄する心ない声もありました。所属クラブアウストリアウィーンに戻った1936年、再びミトローパカップの舞台に立つことになります。この大会でシンデラーはまたもや大活躍。イタリアでの屈辱のワールドカップから完全に復活を遂げます。そして決勝、相手はチェコスロバキアの名門スパルタプラハ。ホームウィーンでのファーストレグはスコアレスドローとなったものの、アウェーでのセカンドレグにて1対0で見事勝利。アウストリアウィーンは4年ぶり2度目のミトローパカップ王者に輝いたのでした。サッカーユニフォーム図鑑。ここで1枚の写真を紹介しましょう。こちらは当時の広告の1枚。シンデラーが手に持っているのはヨーグルトか何かでしょうか。現在ではメッシ、クリスティアーノ・ロナウドなどをはじめ、数々のサッカー選手が様々な商品の広告に登場していますが、サッカー選手が人気なのはどの時代も同じ。シンデラーもスーツ、時計、乳製品などと幅広く広告契約を結んでいました。スーパースターとなったシンデラー。しかし、友人や仲間の選手たちによれば、彼はとても内気でおとなしい性格だったようです。どんなに人気者になっても、生涯アパートで母親と二人暮らしを続け、育ちの故郷ファボリテンの労働者の子供たちにはサッカーの無料チケットを定期的にプレゼントしていたんだとか。世界を代表するスターでありながら、家族思いでおとなしく、優しかったマティアス・シンデラー。そんな彼を待ち受けていたのは、残酷な運命でした。ワールドカップフランス大会へ向けて準備万端のブンダーチーム、見事ヨーロッパ予選を勝ち抜き、出場権を手にしていました。前回の屈辱を絶対に挽回してみせる。ところが、そう意気込んでいたシンデラーたちの決意は思いもよらぬ形で打ち砕かれます。1938年3月12日、ナチスドイツ軍が国境を越えて侵攻。オーストリアを併合し、ドイツの一部としてしまいます。オーストリア代表チームも解散させられ、ブンダーチームのワールドカップリベンジの夢は梅雨となって消えました。失意に暮れるオーストリア代表チーム。そんな彼らに対し、ナチスは記念試合と称し、ドイツ帝国代表対旧オーストリア代表の試合を企画します。シンデラーも出場を要請されますが、その時彼は一つ条件を出していました。それは旧オーストリア代表のユニフォームを国旗と同じ配色の赤、白、赤に変えることでした。この要求は認められ、同年4月3日、白と黒のドイツと赤、白、赤の旧オーストリアの試合がキックオフしました。試合は終始オーストリアペース。シンデラーはゴールに迫るとわざとシュートを外し、相手を挑発します。さらに自身がゴールを決めると、観戦していたナチス党員のビップ席の前で喜びの舞を踊り、さらに挑発を繰り返しました。実はこの時、シンデラーはドイツ側に勝利させるように指示を受けていました。しかし彼は全て無視。これらの行為は祖国オーストリアを、そして自身の夢を奪い去ったナチスドイツへのささやかな復讐だったのかもしれません。試合は2対0で旧オーストリアの勝利。しかしこの試合の後、シンデラーはさらなる苦難に直面します。所属クラブのアウストリアウィーンが活動停止させられてしまったのです。当時クラブを運営していたのはユダヤ人。ナチスはこれらのクラブには容赦はなく、所属していた選手たちの逮捕まで行うほどの徹底ぶりでした。シンデラーはこの頃、大規模なアーリア化の影響でユダヤ人オーナーが手放した店を購入し、新たに喫茶店の経営を始めていました。サッカー選手としての生活だけでは不安定。
彼はこの激動の時代をなんとか生き抜こうとしていたのです。その間もドイツ代表からのチームへの参加要請は何度も届いていました。ナチスドイツはシンデラーのユダヤ人との親密な関係を睨みながらもプロパガンダとして彼を利用することを考えていたのです。しかしシンデラーは祖国オーストリアへの愛からなのか、その誘いに応じることはなく、生涯何かと理由をつけては断り続けたそうです。そんな日々に終わりが訪れたのは突然のことでした。1939年1月23日、シンデラーは数週間前に出会ったばかりのユダヤ人の恋人カミラ・カスタニョーラと共に生き絶えていました。享年35歳。警察は死亡の原因は一酸化炭素中毒による事故死であると発表します。しかしそれを引き起こしたとされていた破損した煙突は実際には問題がなかったことが判明。このことからシンデラーの謎の死には今日まで自殺説、殺害説、またはナチスドイツによる陰謀論に至るまで様々な憶測が飛び交っています。深まる謎は解明される日の訪れを待つことなく、彼の死に関する調査資料とともに歴史の闇の中へ消えていきました。オーストリア史上最高の選手、サッカー界のモーツァルト、神の男など様々な異名で呼ばれた天才マティアス・シンデラー。苦難と栄光を繰り返した波乱の人生、その最後はあまりにも不可解、そして悲しいものでした。この後、オーストリア代表は戦争が終わるとともに復活し、数々の英雄たちがきら星のごとく現れることになります。そして現在、ヨーロッパの強豪国の一つとしてあり続けるオーストリア代表チーム。天国のマティアス・シンデラーは、愛する祖国を見てどう思っているのでしょうか。それでは今回もご視聴いただきありがとうございました。次回もサッカー史に残る偉大な英雄を取り上げていきましょう。チャンネル登録、高評価などよろしくお願いいたします。ではまた次回の英雄列伝でお会いしましょう。